皆様こんにちは、GitLab DevOps ウェビナーシリーズに、ご参加いただき誠にありがとうございます。さて、GitLab DevOps ウェビナーシリーズではこの度3回に分けて、ウェビナーを提供させていただいておりました。本日はチームコラボレーションに関してでございますが、先月第1回目を開催させていただきました。まだご視聴いただけてない方、また改めてご視聴されたい方などいらっしゃいましたら、当動画を YouTube にアップロードしております。YouTube GitLab でご検索いただきますと、GitLab が提供しているビデオ一覧が出てまいります。ちょっと分かりにくいんですけども、GitLab チャンネルの方で、ジャパニーズって探していただきますとウェビナーの録画が出てまいりますので、ぜひ、ご覧いただければと思います。そして来月には、アプリケーションセキュリティのシフトレスを実践するにはというものを、予定させていただきます。ぜひご参加いただきますと幸いでございます。本日はですね、GitLab の大規模なユーザーの一つである、富士通クラウドテクノロジーズ早乙女様より、なぜ、GitLab を採用されたのか、またどのようにして GitLab を社内へ浸透及び、ご活用されているかなどをご講演いただきます。また後半は表題の通りでございますが、 GitLab での一連の流れをデモを交えご説明させていただく予定でございます。なお、この度 Q&A の時間を設けさせていただきました。テキストで入力になり大変お手数かけて申し訳ないんですけども、下のあります Zoom のチャット機能または Q&A 機能にてどしどしご質問などご記入いただければ幸いでございます。なおですね、ウェビナーという体質から通常のセミナーとは違いまして、スピーカーの皆さんの顔が見えない状況でございます。ですのでですね、講演の最中に、同意見、まあ、あっそうそうですとか、こういったやり方やってるよですとか、そういったご感想などご意見など、チャットにご記入いただければ大変ありがたいと思います。それではまず富士通クラウドテクノロジーズ早乙女様にご講演いただきます。早乙女さん、よろしくお願いいたします。はい、それでは、よろしくお願いいたします。資料を投影します。少しお待ちください。はい、資料を投影できましたでしょうか。よろしくお願いいたします。本日ですね、ご視聴いただきありがとうございます。会社全体へモダンな開発運用環境を導入するために奮闘している方の話という形で、富士通クラウドテクノロジーズ株式会社の早乙女より共有させていただきます。本日お話しするアジェンダです。本日の資料はですね、後ほどすべて共有させていただく予定です。弊社ではですね、2014年頃から一部の運用チームでチャットオプスの一環としまして GitLab の方を導入させていただきました。現在ではですね、社長も含めた全社員が利用する共通の基盤としてなくてはならない存在となっているかなというふうに思っています。情報をですね、集約して活用できる基盤と、そういう形にするためには非エンジニアの方々ですね、エンジニア以外の方々も GitLab を使っていただくというのが結構大事なんじゃないかなと私は思ってまして、本日ですね、弊社のですね、実践例を交えて非エンジニアリング部門を巻き込んだチームコラボレーションの基盤ですね、こういった基盤としての GitLab の活用例みたいなところを簡単にご紹介させていただければなというふうに思っています。でプレゼン中ですね、気になる点がございましたら随時Zoom の QA 機能にどんどん書き込んでください。終了後ですね、時間ございますので、そこで時間が許す限りどんどん回答させてもらえればなというふうに思っています。本日ですね、この共有する弊社の事例が少しでも皆さんのお役に立てばいいなというふうに思ってますので、よろしくお願いいたします。まずですね、簡単に私のバックグラウンドを簡単に紹介させていただきますと、私、早乙女と言いまして、所属はですね、クラウドプラットフォーム本部というところになりますが、本日ご紹介する内容はですね、エンジニアタスクフォースといわれる全社的な共通組織の内容になります。本職はですね、インフラのエンジニアとして、インフラサービスの企画設計開発運用といったことをやっておりますが、今日ご紹介する内容はですね、この社内の業務環境の改善活動という形で、GitLab であるとか Slack といったものを使って、チャットオプスの環境というのを社内で整備しています。
このですね、チャットボスの環境というのは、会社をですね、エンジニアリングを使って回していくと、まあ、こういった対応のための施策となっておりまして、そういった内容をですね、今日ご紹介させていただければなというふうに思っています。最初にですね、導入の背景をご理解いただくために、弊社がどんな会社かっていうのも簡単にご紹介させてください。弊社ですね、富士通クラウドテクノロジーズという会社なんですが、グループ内ではですね、略称として FJCT ともよく呼ばれています。この会社名だとですね、なかなか知ってる人いないんじゃないかなというふうに思うんですが、もともとですね、35年前ですね、ちょうど今年で弊社35周年になるんですが、35年前にニフティ株式会社として創業した会社になっています。2017年にですね、コンシューマー向けの事業であったりとか、社名をですね、他社様にこう売却しまして、現在の社名に至っています。社員数はですね、現在286名の会社なんですが、GitLab のアカウントですね、この後出てきますが、大体倍ぐらいのアカウント数を使っているような、そんな会社になっています。で、会社としてはですね、このクラウド事業であったりとか、データサイエンスサービス事業であったりとか、ソリューションサービス事業といった、この大きく3つを柱にしていますが、すべてのですね、事業に共通しているのが、今日のテーマでもございます、コラボレーションですね。サービスを自社であったりとかパートナー様と共にコラボレーションして開発運用して提供している、こんな会社になっています。で、実際にですね、ソリューションサービス事業でいきますと、弊社はですね、課金請求サービス、あとはサポートといった、いわゆるサービス提供に必要な機能っていうのを一通り持っていますので、地域の、地方の企業様が持っている、すごい、素晴らしいですね、パッケージソフトを一緒にアザーサービス化して提供していくといったことをやっています。このページに映っているのは、九州の企業様との協業例なんですが、こうしたですね、地方の企業様かつ複数の会社にまたがるようなプロジェクトですね、こういったものに関しましても、本日ご紹介するような環境を使ってコラボレーションする形でビジネスを進めている、そんな形をとっています。またですね、データサイエンスサービスの方では、弊社はですね、会社の歴史的経緯からサービスを企画してビジネスを起こしていくっていうのが得意なエンジニアだったりとかディレクターが多数いますので、いわゆるお客様のデータのノウハウですね。それをですね、一緒に価値化するっていうのをやっています。これ、ライオン様との事例になるんですけども、これ、協業としましてね、お客様のこうデータをこうポックとして、なんでしょうね、データ分析するっていうのは、よくあるデータ分析の会社さんがやられる方法だと思うんですが、弊社はですね、そこでおしまいではなくって、最後の価値化ですね。ここではアプリケーションを一緒に作ったんですが、一緒にスマホのアプリケーションを作るっていうところまでやると。こういったですね、他社様を巻き込んだコラボレーションですね、こういったものに関しましても、本日紹介するような環境を使って、互いのエンジニアとやるとか、互いのビジネスオーサーが参加して、環境を、構築していくということを、やっています。そしてですね、こういったですね、ビジネスの根幹にあるのは、自社の提供しているクラウドサービスのニフクラっていうサービスになってまして、ニフクラっていうサービス自体がですね、このノーバウンダリー、障壁をなくそうといったことを標榜しておりまして、オンプレミス環境からコンテナ、クバネテスの活用ですね、こういったところまで障壁なくモダナイゼーションできますよっていうサービスを提供していて、まさにですね、本日紹介するような環境っていうのをコアにしているビジネスになっています。富士通クラウドテクノロジーズという会社はあまり知られてないかなというふうに思うんですが、実はですね、他社様の名義での販売だったりとか、パートナー様経由で販売するということで意外と使っていただいておりまして、調査会社によりますと、ユーザー数ベースで AWS 様、Microsoft Azure 様に次ぐ、国内3位ぐらいの規模感で、売上ベースですと、Google さんと3位争いをしているみたいな、そんな感じの会社になっています。で、B2B が主体の会社なので、あまり知られてないと思うんですが、他社様に対してですね、クラウド基盤を実は OEM で提供したりだったりとか、情報システム部門様にプライベートクラウドのシステムを納めさせていただいて、社内クラウドの基盤として使っていただくとか、そんなことをやっている会社ですね。で、ここからですね、本部内に入っていきたいなと思うんですが、このようにですね、弊社、従来からですね、自社であったりとか、協業先、パートナー様とですね、テクノロジーをベースとしたコラボレーションをですね、行ってきた、これがですね、ビジネスの根幹となる会社なのですが、2014年ぐらいにですね、私がすごい漠然とした危機感を感じたっていうのが発端になっています。それはですね、弊社はテクノロジーを売りにしている企業なのに、社内の技術力が低下してるんじゃないかといった危機感になります。で、実際にはですね、そんなことはなかったんですが、結局何が問題だったかと言いますと、会社のどこに技術があるのかわからない、こういった問題になります。同じ会社の中なのに技術のありかに到達できないといった問題ですね。例えばですね、必要な時に見つけられないと。
問題が発生すると全社的にこう告知がされて、そうするとあこ私それに詳しいですって人が後から出てくるっていう問題ですね。先にその人見つけられていればなっていう事象だったりとか、すごく属人的な問題ですね。やっぱりこう35年も経った会社ですと、伝統工芸のですね、一子相伝みたいなこう技術の伝承が当時されていて、担当から担当の間では情報連携されてるんですけど、外から見ると何をやってるかわからないといった。チームをまたがると、もう別の世界みたいなところですね。あとはまあやっぱりエンジニア同士の技術交流不足っていうのがあって、片方のチームでできていることが他のチームでできないといった問題ですね。隣の部のプロジェクト、こうするとよくないはずなんだろうなんだけどなっていうのが、当時起こってしまっていたと。まあ、結構ですね、このままじゃ結構まずいなと思ったのが当時ありました。で、まあ、状況をいろいろこう整理していったんですが、まあ、整理していった中で感じた問題の一つがですね、同期非同期のコミュニケーション効率の悪さからくるですね、この情報伝達コストの高さっていうのに依存し、いう話です。これ何を言ってるかと言いますと、いわゆる情報伝達ってものを考えたときに、まあ、電話であったりとかですね、口頭で同じことを何回も言うであるとか、誰かこの人に聞かないとその情報がわからないっていったものがあると、やっぱりこう情報伝達コストが高いなっていうのは人間感じてしまいまして、共有するのがめんどくさいなっていう形で億劫になったりとか、それによってですね、どんどんその情報がクローズになっていって、さらにはその忘れられていくといった、まあ悪いスパイラルですね。こういった悪いスパイラルが走ってるなってにすごく感じました。ただですね、このいった問題って他の会社でも起こってるんじゃないかなっていうふうに考えて、当時一緒に仕事をしていた西海岸の大企業であるとか、スタートアップを中心に何社かこうヒアリングをしたっていうのが当時ありましたと。で、実際にですね、そこで出会ったのが今日ご紹介するチャットオプスという考え方になりまして、このチャットオプスがこれだというふうに私当時考えまして、会社に導入するべく動き出しました。これがですね、2014年末ぐらいのことになります。当時はですね、チャットオプスの根幹として、GitLab と、Slack っていうのを同時に入れたんですが、この画面に映ってるのがですね、多分2014年ぐらいの画面キャプチャーだと思います。当時 の、 社内リンクからちょっと撮ってきた画像ですね。で、チャットオプスって聞いたときに、皆さん思い浮かべるものがいくつかあるかもしれませんが、私の捉え方としてはこういうふうに捉えています。チャットからあらゆるオペレーションを行う、開発運用手法であるというふうに考えてまして、チャットを中心としてチームで仕事を進めると、このチームで仕事を進めるための進め方であるというふうに考えています。アラートが発生すると、チャットへ自動追跡されてチームで対応する。それがイシューとしてチケットで切られて課題管理されていく。またソースでバグが発見されると、これまた GitLab からチャットで追跡されて、チームで対応相談し即時対処していく。また非ビジネスの分野で言ったら、月次の売り上げを予測してチャットに通知されると、その増減に対する対策っていうのをチームで対策検討していくといった形で、ある一人のところにですね、こう電話であったりとか口伝またはチーム内のこう連携によって、一人のところにですね、属人的に情報が行くわけじゃなくって、チームで、もしくはですね、全社でですね、その情報がオープンに対応できるっていうのが大きなポイントなんじゃないかなと思ってまして、これによってですね、得られる最大の効果としては2つ考えています。一つがシステムと人との連携性を高速化していく。システム間ですね、GitLab とチャットを中心として GitLab からの情報であるとか、監視システムからの情報っていうのが一元的に集まってきますので、システムと人との情報が連携がどんどん高速化されていく。また、ナレッジの伝播速度の高速化というところで、誰かに聞かないとわからないわけではなくって、そこを見に行けば情報がありますので、属人的なところからどんどん標準化されていくというところで、結果的にですね、情報伝達コストがどんどん下がっていくと、これがですね、大きな効果なんじゃないかなと思っています。で、弊社はですね、この2014年末頃ですね、に、エンジニアリング部門のサービス運用、いわゆる、オペレーションチームと言われるようなところで、当時20名規模で、利用、このチャットオプスの環境の利用を開始しました。最初はですね、この GitLab と、Slack の環境で、そこに徐々にですね、Zabbix サーバーであるとか、そういった監視運用みたいなツールがどんどん入ってきたような形になっています。その後ですね、こういったツール連携であるとか、業務を実際に改善した効果ですね、またはユースケースみたいなところを武器にして、徐々にこう社内に適用範囲を広げていったみたいな活動をやっています。で、おおむねですね、1年後の2015年末ぐらいにはですね、各部門ごとに個別にあったシステムだったりとか、似たような環境っていうのを全部巻き取って、全社の共通の環境ですね、必須のツールとして浸透させて、2016年の春ぐらいからですね、エンジニア以外の、ここに書いてあるようなサポートであったりとか、マーケティング、セールス、バックオフィスも含めた全社員、当然ですね、社長も含めて参加いただくような環境になっています。で、もちろんですね、協業先の方であったりとか、協力会社っていうところも、各部門のどっかの担当者として参加していただいている形になっています。
導入によってですね、変わった主要なポイントは3つあるかなと思ってまして、1つ目がですね、先ほど来お伝えしている通りなんですが、全社員に公開されたチャンネルですね、これによって情報共有を強制しますので、ともすれば日本人はですね、なかなか成功したら共有しようっていう、ためらうところがあるんですが、これでためらいを排除すると、共有するのは当然だよねっていう環境に置いてしまうってことであったりとか、あとやっぱり音声ですね、音声ではなくって文字情報で情報が残っていきますので、いつ誰が何のために発言したかっていったメタ情報付きで情報が残っていく、これも大きなポイントなんじゃないかなと思っています。やっぱり文字情報ですので、チャットボットであるとか API 連携という形で情報処理の自動化であるとか属人化を排除していく、タイムラインを追っていけばですね、手順というのが処理されますので、それによって GitLab の連携だったりとかその他ツールの連携というのをどんどん自動化していくというのがやりやすいというのもポイントかなというふうに思っています。今ですね、弊社ですとフローの情報は Slack にどんどん溜まっていく、でストップの情報はどんどん GitLab に溜まっていくという形で、両方とも使うことによってですね、情報のオープンデータ化というのを社内で行っています。で、全社 GitLab を導入した最大の効果っていうのは、先ほど来お伝えしますが、社員が誰でも好きなプロジェクトをいつでも読めるというところになるかなと思っています。全社共通の GitLab 基盤の整備の中では、もっと社内のノウハウや行動を気軽に共有できるにしたいといった思いで有識者を社内で集めました。これによってですね、当時社内でですね、8カ所ほど、もう今懐かしいですが、トラックであるとか、他の GitLab の環境だったりとか、ビットバケットの環境といった形で、複数のですね、こういった類似のプロジェクト管理ツールっていうのがあったんですが、そういった環境をですね、どんどん、ガッチャンコガッチャンコとくっつけまして、全社共通 GitLab という形で、これ以外は存在しない環境にしました。で、よくですね、なんで御社は GitLab を選んだんですかと言われることが多いんですが、もう当時、もう今もそう思ってますが、やっぱりオールインデブオプスの考え方ですね、これが私はめちゃくちゃ素晴らしいというふうに思っています。なおかつ、日本の商習慣にあった認証認可の管理ができると、これもですね、めちゃくちゃ大きなポイントだったかなと思っていて、実質ですね、GitLab 以外の選択肢はなかったんじゃないかなと今でも思っています。で、全社共通 GitLab の歴史というところで簡単にご紹介させていただきますと、2015年の10月ぐらいですね、いわゆる社内の制覇をして立ち上がりましたと。で、昨日時点の情報を持ってきたんですが、3月24日時点ですと5201個のプロジェクトの管理がされていまして、87321件のイシューが登録されていて、59134件のマージリクエストが実行されるという形で、結構ですね、大規模に我々使わせていただいているんじゃないかなと思っています。社員数が286名の会社なんですが、今現在です511名のユーザーが利用しておりまして、社員数の約2倍の利用者というところで、協業先であるとか協力会社さんも含めて一つのツールをみんなで使うという形で利活用を進めています。またですね、利用促進をする仕組みということで、後半の話にも関わってくるんですが、やっぱり非エンジニアの方々にもどんどん使ってほしいというところで、いくつか取り組みを行っています。一つ大きいのがですね、ルールを明文化することによって安心感であるとか心理的安全性を提供して、このツール使っても問題ないよねっていうところを社内にも提供しています。対象者の明文化と認証認可の徹底というところで、IDアザーサービスですね、弊社ですワンログイン使ってるんですが、それらと連携をしてSAMRと SCIM 連携によって認証認可トレーサビリティの管理と多要素認証の連携というのをやっています。これによって、社員として登録されれば、即日ですね、GitLab も Slack もアカウントが自動発行されるであるとか、あとは退社、残念ながら退社しましたら、即日ですね、自動的にアカウントが無効化されるであるとか、委託の方であるとか、協力会社の方、協業先の方っていうのは、その委託範囲、協業範囲だけの情報が見えるといった、そういった設定が自動的に連携される形になっています。で、利用者はですね、もう例外なく、全員ですね、IDアザーサービスで管理している状況ですね。で、あとはシステム間のアカウントを統一するというところも結構大事かなと思ってまして、面白い使い方を一つ紹介しますと、GitLab の一周でですね、鍵括弧で、例えば私の名前、アットマーク、サオトメユイチ、鍵括弧閉じるというふうにやりますと、Slack 上に対してもメンションを飛ばせるという形で、GitLab 一周で Slack 上でメンションを飛ばすことによって、システム間でですね、アカウントの相互がないので、こういった連携もできるというのも大きなポイントなんじゃないかなと思っています。で、またですね、システムを、漫然とこう置くだけではなくって、結構運用の方のルール作りっていうのも真剣にやってまして、オープン&シェアっていうのを一つの標榜して徹底した設定をしています。例えばプライベートリポジトリの作成は不可、
まあ、申請しないと、すべて社内に対しては公開されたリポジトリになるといったものですね。これによって、社員だったりとかスタッフは自由にですね、すべてのプロジェクトを読めますし、協業先の方であるとか、協力会社様は、協業委託範囲の中であれば自由にプロジェクトを読める。まあ、当然ですね、逆に、協業委託範囲以外のプロジェクトは全く読めないといった設定を入れるようにしています。ここからですね、業務における活用例をユースケースをベースに紹介させていただきます。まあ、サービスの開発運用業務での利用については、特に凝った使い方はしてないかなというふうに思っています。サービスを実現するコードだけではなくって、インフラを構築するためのコードですね、こういったものを含めて一元的に管理をしていまして、デプロイ先もですね、ニフクラだけではなくって、Kubernetes の環境だったりとか、弊社 VMware ベースのクラウドサービスですので、VSphere だったりとか NSX といった VMware 製品、まあ、それらですね、多岐にわたる環境にこうデプロイするといったことをやっています。で、Slack と GitLab を組み合わせた運用業務の共通化、標準化っていうのも結構行ってまして、これによってですね、属人的な要素を極力排除するといったことをやっています。こういったですね、標準化した環境を用いて業務を行いますので、どんな変更をいつ誰が、誰の承認のもとで本番環境に反映されたのかと、そういったトレーサビリティを取ることもできますので、問題発生時の原因特定みたいなことにも役立っています。面白い使い方ももう一つ紹介しますと、GitLab イシューと Slack ボットが協力するボット主体のチーム会運営みたいなこともやっています。ボットがですね、朝会、夕会のタイミングになると、チームミーティングのファシリテーターを自動的に選出しますと。これはですね、持っているイシューが少ない人が選出されるというロジックになっているみたいですね。で、残イシューの内容から、ミーティングのアジェンダっていうのを自動的に生成して、その後ですね、そのチームの中での参加者に対しまして、イシューの整理を指示します。工数超過の一周の担当者に再検討を指示したりだったりとか、チーム会をするためには不足している情報の追記っていうのをメンバーに指示すると。そういった内容をピックアップして、情報を取りまとめて、スラック上にダンプをし、そういった情報が集まった状態で、ファシリテーターはですね、このボットの集めた情報をベースにすぐにチーム会を始められるというところで、チームミーティングを行う上でのですね、チームリーダーの運用のコストをですね、だいぶ楽にしてくれるといった、こんな使い方をしてたりもします。また、非エンジニアの使い方としましては、立ち上がったばかりのサービスにおいて、商談案件をイシューでも管理をするという形で、エンジニアとの連携性を高めるといった取り組みをされています。ウィキ等のリンクで、イシューのテンプレートですね、これをですね、自動選択するようなリンクを作成して、そのリンクをクリックすると、もうテンプレートがついた状態で自動的に作成されますので、テンプレートに沿って、非エンジニアの方々も、情報を入力していただきますと。で、情報を入力すると、その自動的にですね、Slack に通知がされますので、その通知を見て、エンジニアと非エンジニアの方が情報連携をしていく。で、なんか通一覧性もありますので、ストック情報として、情報を GitLab に貯めていくといったことができます。で、非エンジニアの方々からしたときに、便利だなっていうのが先ほどのテンプレートの機能以外でちょっと聞いてみたんですけども、他にもですね、擬似的な商談、類似商談ピックアップっていうところで、商談のタイトルですね、タイトルに商談コンマ会社名って入れると、類似している商談がないかっていうのが、一周の作成時にですね、出てくると候補という形で、これによって同じ商談をですね、2つ一周を切らなくて済むっていった効果がありますし、コマンドを使うことによって自動的にラベルとかアサインっていうのができますので、ともすればやっぱりこう非エンジニアの方はアサインっていう概念であるとか、ラベル付けるっていう概念がなかなか理解いただけないんですが、テンプレートの方にですね、コマンドで自動的にアサインする先であるとか、ラベルを設定したことによって、ラベル忘れとか、イシューのアサイン忘れといったことをなくすといったこともできます。またですね、このスコープドラベルっていうのはかなり便利だなと思ってまして、ラベルをですね、やっぱり商談の中でも受注、失注、進行中みたいなものがあると思うんですが、そういったところですね、同じラベルを、同じ分野のラベルをつけられないようにするということで、配置処理ができるっていうので、例えば、進行中の案件に受注っていうフラグがつかないとかですね、そういったこともできますので、これも結構便利だなと思っています。で便利だと思ってますと。で、最終的にですね、やっぱり一番便利だなと思っているのが、このボードですね、いわゆる看板形式で商談の分析ができるっていうのが、やっぱり便利だなって言われてまして、一覧性を持ってですね、今、商談がどういうふうに進んでいるかとか、どこに問題があるのかっていうのが、分析できるっていうのも結構便利なポイントだなって言われています。他にもですね、こういった商談管理以外でいきますと、人事部門が新人研修の進行管理で利用したりだったりとか、デザインチームがですね、画像ファイルを GitLab 上で扱うことによって、差分の管理であるとか、変更箇所の指示に使ったりとか、そういった使い方もされています。
非エンジニア部門の方々にこうやって GitLab を利用いただく最大のメリットとしましては、やっぱりエンジニアと同じツール上で会話することになりますので、情報伝達コストを抑えてですね、リリースサイクルを加速させていくと、これができるのが大きなポイントなんじゃないかなと思ってまして、まあ、今後もですね、弊社はこれ非エンジニア部門での活用っていうのは広げていきたいなというふうに思っています。で、今後考えていることも簡単にご共有させていただければなというふうに思っています。皆さんはですね、今日短い時間だったんですが、お話聞いてみてどうだったでしょうか。すべてはではお話できてないんですけども、まあ、ぜひ一部でもですね、これ真似できるなとか、これうまく使えるなってところがあれば幸いです。最近ですね、弊社にこうチャットオプスやりたいんだけど、ノウハウ込みで人貸してくれませんかみたいな感じの相談をいただくことがありますと。で、弊社はですね、こうシステムインテグレーションを提供している会社ではなくてですね、サービス事業者ですので、まあ、こういった要望にですね、なかなかお答えできなくて、まあ、心苦しいなというふうにずっと我々は思っていました。で、そこでですね、まあ、弊社ノウハウをですね、まあ、込みした、弊社ノウハウをこう入れたですね、サービスを出していこうというのを今考えておりまして、まあ、GitLab 様のですね、ご協力もいただきまして、まあ、ついですね、昨日からサービスとして、提供を開始しています。順次サービスとして展開して していくんですが、まず第1弾としましては、マネージドの GitLab 環境を貸し出すというところから開始しておりまして、現在ですね、ベータサービス期間中で無償でですね、ご利用いただけますので、ぜひご興味があればですね、サイトからお申し込みいただければなというふうに思っています。で、このニフクラ DevOps っていうサービスにかけている弊社の思いなんですけども、ニフクラの今考えているですね、この文化っていうのをぜひお客様に届けたいというふうに考えています。まあ、一番はですね、このオープン&シェアの組織文化を支える基盤として、ぜひですね、GitLab を使っていただきたいなと思ってまして、ノウハウであったりとか、そういったも情報をですね、Wiki であったりとか、レポジトリに残していただいて、いつでも簡単に検索できると。で、資料レビューはマージリクエストベースで行って、まあ、非エンジニアの方も活用できると。こういったところをですね、我々として支えられればなというふうに思っています。で、最初はですね、この GitLab のマネージャー基盤の提供だけなんですが、順次ですね、ニフクラの DevOps の文化であるとか、ノウハウ、またシステム基盤といったものをサービスとしてご提供したいなと思ってまして、まあ、トレーニングだったりとか、教育コンテンツですね、こういったものをですね、どんどん出していきたいなというふうに思っています。はい、弊社はですね、この GitLab を含んだ、まあ、チャットオブス環境っていうのをすごく活用させていただきまして、まあ、楽しく仕事ができる環境を実現が、まあ、進められてきたんじゃないかなというふうに弊社は考えています。皆様もですね、まあ、ぜひ、まあ、今日お聞きいただいた内容で、まあ、ここ参考になったなっていうのが少しでもありましたら、まあ、GitLab 上でですね、まあ、ぜひですね、楽しく仕事ができる環境を整えていただければなというふうに考えています。私からのプレゼンは以上になります。ご清聴いただきありがとうございました。はい、佐藤様、ありがとうございました。それでは引き続きまして、弊社伊藤の方より、デモを交えたご案内、ご説明させていただきます。伊藤さん、よろしくお願いします。カメラとマイクオンにしてませんでした。では、引き続き、私からのご説明をさせていただきます。先ほど、早乙女さんから、いろいろ事例をご紹介いただいて、富士通テクノロクラウドテクノロジーさんはかなり、GitHub を使いこなしてまして、でちょうどニフクラ DevOps も、昨日リリースされて、楽しく、中の人は結構大変そうなんですけど、楽しく GitHub を使っていただければというふうに思っています。はい、で私からは、今日マージリクエストと CI/CD というところで、そのあたりのご説明をしながら、どういうふうに、並行開発、まあ、この中ではコンカレント DevOps というキーワードを使うんですけど、そのあたりをご紹介、させていただきます。はい、で、まず簡単に自己紹介として、私、伊藤俊孝と申しまして、GitHub のソリューションズアーキテクトをやっています。はい、で前職では、セキュリティアプリケーションセキュリティのベンダーで、セキュリティスキャンを CI/CD の中でどういうふうにやるかということを、提案したりですとか、その前までは、大きな SIR にいまして、いろんなプロジェクトに携わっていたり、しておりました。今日はよろしくお願いします。はい、というところで、まず
まあ、これ前回もそうなんですけど、GitHub の簡単なご紹介からさせていただきたいんですけど、まあ、あの皆さん、Git リポジトリとか、あとまあ CI/CD できるということをご存知かもしれないんですが、GitHub というのは DevOps のプラットフォーム全体をカバーする、まあ、アプリケーションでして、それを一つの、まあ、シングルアプリケーションで同じ UI で、全部カバーできて、皆さんのコラボレーションを促進できるというのが、最大の魅力かなというふうに思っています。はい、であと、まあ、いろんな機能実は、まあ、この DevOps のステージをまたがるということで入っていまして、そうですね、まあ、あの皆さんがご存知でなさそうな機能というところをいくつかピックアップして、まあ、今日はちょっとここはあの、詳しくは言わないんですけど、例えば、ですね、Agileを、まあ、前回のセミナーもそうなんですが、Agileプロジェクトを管理する機能ですとか、あと Kubernetes との連携をして、まあ、デプロイをスムーズにやっていくという機能もありますので、まあ、このあたりもぜひ使ってみていただければというふうに思っています。はい。で、まあ、これは、先ほど早乙女さんのスライドでも似たような図はあったんですけど、よりその、まあ、GitHub のコアの部分というのは、この、まあ、Git リポジトリの、ブランチを切って、開発するというところになるかなというふうには思っています。はい、で左側は、より上流的な過程、あの工程で、Epic ですとかマイルストーンというものを使って、さらにはイシューでそれらを構成して、Agile 的な、まあ、Agile とは限らなくていいんですけど、プロジェクトの管理をするというところをまず、やっていただくというのが、上流の過程でして、でその後そのいろいろユーザーストーリーですとか要件定義に基づいたイシューというものができて、それに基づいたマージリクエストというものを作ることが次のステップです。で、このマージリクエストを同時に Git のブランチも作って、まあ、このマージリクエストの中でいろんなことが、まあ、ソースコードの修正かいろんなテストを含めて、行われていて、で、その後マージリクエストというものを承認、レビューして承認することによって元のメインブランチ、マスターブランチというところにマージして、またその後は自動本番デプロイだったり、リリースへのパッケージとかいろいろプロジェクトによって違いますけど、まあ、そういった一連の流れが、まあ、この GitHub に含み込まれているところが最大の特徴かなというふうに思っています。はい、で今日はあのコンカレント DevOps というところで、まあ我々が考えているコンカレント DevOps というその要素、3つの要素がありまして、まず可視性、効率性、ガバナンスというところが、あるかなというふうに思っています。まあ、可視性というところでは、あの各ステージ、いろんな工程をまたがった、データの分析ですとか、まあ、パイプライン自体がこう、ビジュアルで見れることもそうですし、プロジェクト管理の、ガントチャートだったり、バンダウンチャートが見れて、皆さんで共有できるというのが可視性というところですね。でもう一つ、効率性というところは、まあ、ここは、一番、分かりやすいのは CI/CD の、機能でして、まあ、全部 CI/CD で、自動化できる部分は自動化することによって、まあ、いろんな、作業を効率できる、効率的に進められるというところが一番の特徴かなというふうに思っています。ガバナンスというところとしては、まずあの GitHub、まあ、先ほどもあの早乙女さんのところで、日本の商習慣にあった権限管理ですとかっていうふうにあったんですけど、まあ、権限をこのロールごとに分けられるというところが、一つ、ガバナンスについてあるところで、あとは、まあ、セキュリティのスキャンをやったりですとか、あとマージリクエストっていうのも、この後マージリクエストもご紹介するんですけど、マージリクエストの、まあ、それをちゃんと正しいマージリクエストをマージさせるというところで、ある意味こうゲートウェイ的な仕組みもできていますね。まあ、そのあたりがガバナンスっていうところになってきます。はい、でもう少し別の角度でこのコンカレントデブオプス、デブセクオプスですとかをご説明しますと、まあ、このようなイメージですね。まあ、左が、まあ、必ずしもこれはウォーターフォーとアジャイルの違いとは言い切らないんですけど、まあ、左がこうシーケンシャルに、まあ、プロセスごとにこうまあ、引き受け継がれるというようなプロセスに対して、まあ、より、スピードアップするためにはこういった、まあ、並列的に、この DevOps のサイクルが進むというところを目指すべきかなというふうに思っています。はい、でまあ、ここには一つあのいろんな要素あるんですけど、例えばそのプロセス間で複数のチームがこう引き
受け渡しをするときに、別々のツールですとか、例えば Excel でこう、インプット、アウトプットを受け渡すということがあると、そこで、スローダウンしてしまったりということがあると思うんですが、ここは、GitHub であれば一つの UI で、同じ集でいろんなチームの方がディスカッションして、そのまま、次の開発プロセスに乗っていくとか、そういうことができるかなというふうに思っています。はい、であと、権限は与えた範囲で、皆さん進んだりで進めたいですとか、そのプロジェクト管理の機能も使いこなすことによって、基地で予測可能なプロジェクト進行ができるかなというふうに思っています。こんなようなイメージで、コンカレント DevOps、DevSecOps というところを、進めたいというふうに考えています。というところで、いろんなことをお話ししてるんですけど、結局、一番重要なマージリクエストっていうところというふうに、私は思っています。はい、で、このコンカレントな DevOps を、進めるためには、マージリクエストっていうものが、重要と考えています。で、このマージリクエスト、馴染みのない方も いるかもしれませんので、ちょっとそのご説明をしたいと思います。はい、で、基本的にはブランチっていうところに、基づくんですけど、Git なのでこうブランチ簡単に作れるのが Git の特徴で、最終的にこうあるブランチから、元のブランチ、デフォルトだとマスターブランチっていう名前 のブランチに、マージをするための、オブジェクト、マージを依頼するためのオブジェクトです。なので2つのこうブランチがインプットとして必要です。であとは、ブランチとソースブランチ、マージ元ブランチとマージリクエストは1対1の関係にあるっていうのが、このマージリクエストの、特徴です。はい、でこの中で何をやりますかっていうところなんですけど、この後デモでもお見せするんですけど、こういったような、ソースコの修正もそうですし、パイプラインの状況確認、レビューアーをアサインするですとか、いろんなことがここで、ディスカッションを含めて行われていきます。であともう一つ、マージリクエストをどういうふうに、どういうふうな精神で作るかっていうところがちょっと広めたいというところがありまして、結構、先ほど情報を出すをためらうっていう話もあったと思うんですけど、結構こう、なんですか、マージリクエストって最後に出すこともできるんですね。全部自分のローカルで開発した後に、これでいけるでしょっていうことで出すっていうのが、結構その、GitHub のオープンソースプロジェクトだとそうだと思うんですけど、ただ、ここで推奨したいのは、もう1行も、修正してない段階でもマージリクエストを作りましょうというところで、まず自分がやっていることを共有できますし、で別にマージリクエストって作っても何か問題があるものではなくて、最後、マージされなければ破棄してもいいですので、この精神でどんどんマージリクエストを作って、このコンカレント DevOps っていうところのを促進するというのが第一歩になるかなというふうに思って、皆さんもぜひそうしていただければというふうに思っています。ちなみにこの図で書いて我々の GitHub のハンドブックページと言いまして、我々の業務マニュアルをインターネット公開しているんですけど、それの、様子を、このブランチの様子をお見せしています。かなり平行的に、マージリクエストが出てきて、これが全てマージされるとは限らないというような、そんなようなことをお伝えしたいというふうに思っています。はい、でそのマージリクエスト、早期にマージリクエストを作るやり方としては、これは一周なんですけど、ここから一周から、マージリクエストを作るボタンがありまして、ここからマージリクエストを作ることができます。でこれをすることによって、早期から、マージリクエストを作ることができまして、そのメリットとしては、まずトレーサビリティですね、一周とマージリクエスト、さらにはそのソースブランチまで、関連付け、かつ同時に作成できるというところと、あとは、早期からの開発状況の共有ですね。この一周からこのマージリクエストを作ったということは、この一周はもう今誰か対応しようとしてということが皆さんに共有できて、かつその共有、対応内容もマージリクエストの中でディスカッションできますので、そういったメリットがあるというふうに思っています。あとはもうパイプラインがもうすぐに流れるというところが、メリットがあるというふうに思っています。はい。で、はい、ここまでがマージリクエストで、あとは今日は、CI/CD のところも少し触れますので、そのご説明、基礎的なところだけ、お伝えしたいと思います。こういったものが、この全体がパイプラインでして、その縦の部分、この縦の部分をステージというふうに呼んでいます。で、それぞれの、今緑になっている部分が、それぞれ一つがジョブというところに、なります。は
はい、まあ、これがあのパイプラインの GitHub のパイプラインの全体構成でして、まあ、用語の、おさらいというところです、はい、でどういうふうにパイプラインを定義するかといいますと、まあ、このような GitHub の CIYAML というものが、一般的にはリポジトリの直下にありまして、で、まあ、こういうような、YAML の形式で定義していきます、はい、ここも後で、少し見ていきたいというふうに思います。今日はあまりあの定義の内容については深くは入らないんですけど、イメージだけ掴んでいただきたいというふうに思っています。はい、というところで、あの私からの、デモを始めたいと思うんですけど、その前に、ちょっとデモの、まあ、流れを少しあの解説させていただきたいというふうに思います。今回は、まあ、1周からマージクエストを作るというところを、行うんですけど、まあ、その1周自体はエピックですとかマイルストーンがすでに割り当たっていて、まあ、その計画としても、計画された1周というふうな状態です。はい、でそれそこから、マージクエストを作っています。で修正内容はまあ今回デモなので簡単なあの背景色の変更だけというところになります。はい、あと、CI については、まあ、今回あのオートデブオプスというものを活用して、まあ、そのより会社が、開発に集中できるように、こういったベストプラクティスがもうすでに詰まっているオートデブオプスという機能を使って、まあ、パイプラインも勝手にこういうふうに、生成されるというような、そんなような、それを利用します。はい、あと、アプリケーションは Kubernetes にデプロイします。マージは、まあ、レビューアーによっての承認によってマージするようなプロセスを今回入れています。はい、あとはあとマスターブランチ側にマージした後には本番環境へのカナリアデプレイというところも、まあ、今回の、まあ、これもオートデポップスの中で、含み込まれています。はい。というところが今回のデモの前提条件になります。はい。というところで、まずあの今回エピック、せっかくならエピックからあの一周を見ていきたいんですけど、まあ、背景色の変更というところで、トップページのリニューアルのエピックの中に、その一周があります。はい。そうですね。まあ、ちょっとあの説明は簡単なんですけど、この背景色変更の一周を使って、対応していきたいというふうに思います。はい。で、その前にまあどういった今回アプリケーション、まあ、すでに本番にデプロイしているんですけど、どういったものかもちょっと一目で見てみたいと思います。環境ですね。はい。はい。まあ、このプロダクション環境っていうところですでにデプロイされていて、ここに環境へのリンクがあります。まあ、これがあの Kubernetes 上にデプロイされています。はい、これが、まあ、ちょっとハローワールド的なアプリケーションですけど、まあ、これを回収していきたいというふうに思っています。はい、というところなので、まあはい、あちょっと、ここから、開発に入っていきたいと思います。まあ、ここでは、エピックに割り当たっているところですとか、マイルストーンに割り当たっているところが見えたりですとか、まあ、例えばこれを自身を私自身にこうアサインして、まあ、これを私対応するということを示してもいいかなというふうに思います。で、マージリクエスト自体、ここのボタンを押していきます。はい。そうしますと、まあ、似たような題名で、今、マージリクエストが作成されました。はい、で、ここで確認したいのが、まず、ここにクロージーズシャープ22ってありますけど、まあ、これが元の今の一周への、関連付けですね。まあ、このマージクエストが完了すると、先ほどの一周も自動的にクローズするという仕組みになっています。まあ、これを消せば自動的にクローズしないということもできます。あと、今、ブランチができたんです。ブランチも自動的に作成されたんですけど、まあ、こういう自動的にブランチ名も生成されて、まあ、この22デモ1というブランチ名が、まあ、本番用のブランチマスターに、マスターブランチにマージされるようなマージクエストということが分かると思います。はい、で今から修正をしていきたいんですけど、WebIDE を今回使いたいと思います。はい、これは状況によって、まあ、ここから Git、今ブランチができたので、ここから、クローンして、修正して、またプッシュしてもいいですし、まあ、今回デモで簡単な修正ですので、もう WebIDE でやっていきたいというふうに思っています。はい、で背景色の変更で今回は、青にしたいと思います。ちょっともう修正箇所も把握しているので、
もう修正したんですけど、今、パープルから、ブルーに、この、CSS の定義を変えまして、まあ、これだけの修正になります。Java のプログラムですね。これ、Spring ベースの Java のプログラム、サンプルアプリです。はい。で、コミットしていきたいと思います。はい。で、ここも、まあ、Git コマンドを使うよりも、簡単にできるかなというふうに思います。コマンド3つぐらい、打たなくても、簡単にコミットできてしまうので、はい。で、ポイントはここの、今の作られたブランチにコミットするというところですね。はい。で、これでコミットしたいと思います。まあ、Git コマンドでいうと、プッシュ的な、まあ、コミットとプッシュ同時にあったようなイメージですね。はい。で、マージリクエストに戻る前に、ちょっと今回の、CI の定義、まあ、今回詳しくは、見ていかないんですけど、多分ポイントとしてはこのステージがこう、まあ、これでオートデボックスのテンプレートを使ってすで、に定義されています。はい。で、あとはオートデボックスなので、こう全部テンプレートをインクルードしてビルドからデプロイからいろんなセキュリティスキャンを含めてこう、まあ、これで実現されています。であとは、まあ、これが個々のジョブの定義なんですけど、今回テスト、自動テストの、レポートが AutoDevOps の中では生成されていなかったので、ちょっと個別の生成する、ジョブを、1個加えています。はい。というところで、マージークエストに戻っていきたいと思います。はい。そうですね。はい。まず、分かるのは、この時点でもう、パイプラインが、CI パイプラインが流れているというところで、まあ、ここが、かなり協力的なところかなというふうに思っています。Git リポジトリと、CI の、まあ、CI の機能が一体になっていることによって、まあ、先ほどの既に与えられた CI の、定義ファイルによって、このブランチ、マージリクエストの時点で、すぐにパイプラインが流れて確認できるというところが、かなり早期な検証に役立つというふうに思っています。で今回は、そうですね、またレビューアーというものも登場してくるんですけど、レビューアーに、今、レビューアーのアサインをしたいと思います。まあ、この人が、このソースコードのレビューですとか、マージクエストの承認をしていくというような、そういうストーリーにしています。はい。少々、はい。で、はい。で、ちょっとブラウザを変えてですね、今、Chrome か Safari に、変えまして、はい。ちょっとパイプラインも時間かかりますので、これまた別の、似たようなマージクエストを持ってきています。はい。で、今、レビューアーとしてですね、この、まあ、メンテナーっていう名前のレビューアーとして、このマージクエストを見ていきたいというふうに思います。はい。で、まず、そうです。まず見ていくのはこのパイプラインのところですかね。まあ、これは会社自身も見る必要があると思いますけど、まあ、こういったような、今回 AutoDevOps を使ってますので、まあ、ビルドですとかテスト、ビルドも自動的にビルドパックを使って言語を検知して実現されています。で、テストコードはこれで実現。されたりですとか、いろんなセキュリティスキャン、クオリティスキャンというところをやって、レビュー環境にデプロイして、ダストのセキュリティスキャンを、行って、その後またパフォーマンステストをやってというのがこの流れになっていきます。はい、あと、セキュリティの内容も、まあ、このあたりで見たり、セキュリティ結果を見たりですとか、ライセンス、検出されているライセンスですとか、コードクオリティ、品質のところのチェックもして、あとはテストコードですね、自動テストの結果、まあ、今回1件だけなんですけど、こんなような、結果がここで見れるかなというふうに思います。はい。で、まあ、パイプライン大丈夫そうなので戻っていきまして、次はソースコードの差分ですね。まあ、ここがレビューアーとしてレビューするところでもありまして、まあ、ここ先ほど修正した差分がここに出てきまして、まあ、これについていいよ悪いよというところを、コメントしたり、レビューとして
例えばちょっとこれダメなんでやっぱりピンクでお願いしますとか、あ、ちょっと、はい、まあ、こんなようなコメントをしたりすることもあるかなというふうに思います。はい、で、まあ、ここでそうですね、あ、今コメントをしたんですけど、まあ、あのこの指摘事項が解決されないとマージしてはいけない、マージリクエストになりますので、まあ、一応解決したということにして、グリーンにして全ての指摘事項が今解決されて、あとは、承認者、今このレビューは承認者ですので、このマージリクエスト自体の承認もしていきたいというふうに思います。はい、で今回あの3つのチーム、承認できるようにしてますけど、はい、こういった複数の、承認ルールを設けることも、できたりします。はい、というところで、今無事承認されましたので、このマージクエストをマージする、作業を入っていきたいと思います。ちょっとマーカーズレディというボタンを押して、マージクエストをのマージボタンを押すと、まあ、この今の修正内容が、マスターブランチ側に、入っていきたい、入っていきます。はい、でマスター側にも、マスター側でパイプラインが流れる、そんなような流れになっています。はい、すみません、ちょっとその前に一つ、し忘れたことがですね、今の修正内容を、このマージリクエストの時点で、パイプラインがすでに流れてますので、結果が見れるんです。ここもあのレビューの対象に なります。はい、でここで、事前に見ることに、あ、ちゃんと緑な青になってますねということで、承認する、ストーリーに、してましたけど、ちょっと忘れてしまいました。はい、あとは、最後ですけど、本番側の、まあ、マスターブランチ側のパイプラインを見ていきますと、まあ、先ほど似てはいるんですけど、まあ、ここのカナリアデプロイのところですとか、本番デプロイの部分が、まあ、段階的なロールアウトになっているところが、まあ、このオートデボックスの中で、組み込まれていて、こういった違いが、あったりします。はい。はい、というところで、ちょっとあの、イシューからマージクエストの作成、CI/CD の、実行、最後、この、マージクエストをマージして、まあ、本番側の、デプロイの、パイプライン流れたというところまで一通り、実演いたしました。はい。というところで、はい、今日の私からのご説明は以上となります。ありがとうございました。トトさん、ありがとうございました。それではですね、Q&A セッションの方に、入らせていただければと思います。いろいろなご質問いただきまして、誠にありがとうございます。沢田さんの方からすでに、回答させていただいているところもあるかとは思うんですけども、沢田さん、ビデオをもしあればオンにしていただければ、ありがとうございます。では順番に回答していってるところも補足事項あれば、沢田さんの方、内緒相当の方に、江藤さんの方に聞いていただければと思いますが、順番に、質問させていただければと思うんですけども、やりましょうか。はい、回答済みのやつも、はい、フォローしますので、あ、そうですね、はい、順番に行きましょうか。はい、そうですね、利用開始が2015年10月からってことなんですけども、当初はどれくらいのユーザーから始めたんでしょうかってことで、まあ、20名ぐらいからっていう回答ございますが、はい、なんかもし補足あれば、はい。そうですね、20名ぐらいから使っていったんですが、やっぱり最初はどうしてもエンジニアリング部門にだけ広がっていった感じではありましたね。で、まあ、他の質問でも答えさせてもらったんですけども、まあ、非エンジニア部門に広がっていったのは2016年ぐらいからの流れになっていて、ここは一つですね、まあ、大きな施策を打っているので、それまた別の質問の時に回答させてもらえればなと思います。あ、かしこまりました。ありがとうございます。では次の質問、ちょっと回答がかなり長い文章を言っていただいてありがとうございます。招集間にあった認証認可とは、まあ、どういったものでしょうか。また他のツール、まあ、移行の関係ですね、でポイント何かつまずいた部分があればという形でご質問いただいております。で次に回答いただいてるんですが、はい、はい、すみません、どうぞ。これですね、私が絵を用意しておけばよかったんですが、本当申し訳ありません。ですね、一番大きなポイントとしては、まあ、この中にも出てくるんですが、エクスターナルユーザーズっていうパーミッションの管理ができる。これがしかもロールとは別に管理できるっていうのが一番大きなポイントだったというふうにも私は考えています。このオープン&シェアの精神と、こう委託協業先をにアクセス制限をかけるっていうのが、どうしても、もう通常のロール管理ですと相反してしまうと。というところがあって、まあ、複雑な管理が必要になってしまうんですが、このエクスターナルユーザーズっていうのはですね、ロールとは独立した状態になっていて、まずこのエクスターナルユーザーズのパーミッションが付与されると、GitLab 上に
入ったときにですね、すべてのプロジェクトがまず見えない状態で入るんですね。何のプロジェクトも、何のグループも存在しないように、見えてしまうという状態で入ります。その状態で弊社は、そのアカウントに対して必要な、グループ、必要なプロジェクトをアサインをしますと。そうすると、その委託先、協業先に必要なプロジェクトグループが見えるようになって、その状態でですね、各プロジェクトの管理者が自由にさらにロールを付与できるんですね。なので、ユーザーに対してアクセスできる、できないっていう配下制御の部分と、各プロジェクトでこの人はリードオンリー、この人は自由にコミットできるっていうのをプロジェクト担当者がまた自由に設定できるっていう形で、見せる見せないの制御と、プロジェクトに対するアクセスの自由度っていうのが、まあ、相反しているものを同時に管理できるっていうのがまた大きなポイントなんじゃないかなって思っています。でなおかつそれをですねグループ管理っていう形で各プロジェクト同士を親子関係みたいな形でグループ管理ができますので、巨大な大きなプロジェクトの中でいくつかの何でしょうサブプロジェクトっていう形でモジュールを作ったりすると思うんですが、大きなプロジェクト全体を社員は全部見えますが、ある委託の会社様はそのプロジェクトの中でもこのグループ配下のこのプロジェクトだけフル権限がありますと、他のプロジェクトは全部リード権限ですみたいな形で、権限を親子管理できるっていうところも結構大きなポイントだったかなと思っていて、やっぱり日本どうしてもですね、こう全てを自社内だけで開発するっていうよりは、まあ、コラボレーションだったりとか委託先を使って開発するっていうのがどうしても多い、まあ、SI の文化も多いところがあるかなと思いますが、そういった中でですねかなり有効的な、このパーミッション管理ができるっていうのが GitLab の特徴なんじゃないかなっていうふうに我々は考えています。ありがとうございます。あとは移行のつまずきポイントっていうご質問も補足でいただいたんですが、これですね、Git リポジトリに移行はめちゃくちゃ簡単ですね。普通にリポジトリ取り込むって機能があるのですごく簡単にできるんですが、あのプロジェクト管理ツールとしての Wiki とか異臭の移行ですね、これがかなり大変かなと思っていて、当時我々は移行ツールを自分たちで開発してやったんですが、今ですね GitLab さんはかなりですねプロジェクトをインポートするっていう機能が充実してきてますので、この部分はですね当時に比べると皆さん楽々に移行できるんじゃないかな、統合できるんじゃないかなっていう私は思っています。伊藤さん、何か補足ありますか？あ、はい、今のところではなくて、どちらかというとあの本番環境にデプロイするところ、まあ、ここも権限の話なので、その人を特定できるかというところ今あの回答しようと思っていました。で、回答としてはあのプロテクトエッドエンバイメントっていう機能がありまして、そこで特定の、まあ、人グループだけが、デプロイできるということができますので、まあ、そこも一つ、まあ、権限分離というところの一つ実現できる機能かなというふうに思っています。ありがとうございます。はい、では、まあ、これあの次の質問ですね、かぶっている部分もあるんですけど、500名、先ほど500名利用とあったんですけども、まあ、どのように利用者があの20名から増やされたのかというところでございます。佐藤さん、いかがでしょう？そうですね、これもエンジニアに広がっていくのはですね比較的もう簡単で、 Slack と GitLab を作ってもう全社で自由に使えますって言ったらもう喜んでエンジニアを使っていったんですが、やっぱり非エンジニアも含めて全社で使うっていうところにはやっぱり障壁があって、そこで一回つまずいたところはありますね。はい、あと、まあ、回答いただいているところはあるんですが、全社導入の際のルールの明文化で反対意見などございませんでしたかっていうところでございます。まあ、その後のその時に説得する時に効果的だったことは何かありますかってことなんですが、はい、私ちょっとコピーをミスってしまってましたね、すみません。やっぱりですね反対ゼロではなくって、先ほどもお伝えした通りあのエンジニアに広げるのはですね結構もう反対もなくスムーズにいったんですけど、やっぱりこう非エンジニアの方に使ってもらおうと思って全社基盤にした時にやっぱりいくつか当然ですね反対ゼロではなかったなって今でも思っています。で一番やっぱり効果的だなと思ったのは、この環境便利だと、この環境を使わない手はないっていうふうにやっぱ思わせてしまうような施策を打つのがやっぱり一番効果的だったなと思ってまして、例えば GitLab とか Slack 上で営業の人がですね困ったらつぶやくと、そのつぶやいた内容をエンジニアが助けてくれるっていうチャンネルを運営したりだとか、イシューを切るとその切ったイシューをエンジニアが丁寧に回答してくれるといったような形で、セールスの人たちとか非エンジニア部門の人たちがこのツール使わないと損だぞと思わせるような施策を打っていって、まあ、これによってですね、かなり利用者が増えていったんじゃないかなというふうに当時振り返ると思いますね。なるほどですね。似たような質問で、その、何でしょう、GitLab を特にあの通常のメールとかチャットでは違って、マークダウンを使用しないといけないんですが、これってなんか特になんか教育ですとか、そういうトレーニングって行われたことはございますか？
はい、社内でですね、e ラーニングっていう形で、まあ、弊社のいろんな第三新書を取ってるので、e ラーニングを比較的頻繁にやってるんですが、その全社共通の e ラーニングの中で、マークダウンの書き方みたいな講座を簡単にですね、やったりだとか、一番大きいのは新人研修ですね。新人研修で一定の時間、マークダウンを使わないとできないっていう、ものがありまして、例えば、新人研修中、技術の研修中は、日報でをですね、マージリクエストで、担当者に投げると。いう形でマークダウンであるとか GitLab の使い方に慣れてもらうっていうのをある意味強制的にやってもらうみたいなこともやってたりとかして、これによってですね、エンジニアも非エンジニアも使い方にどんどん慣れてほしいなっていうことをやっています。あ、なるほど、ありがとうございます。結構大変な感じですね。はい、あともう一つ、最後時間になりましたので最後の質問させていただきますが、まあ、回答済みのものもあるんですけども、これニフクラ様の話になりますので、佐藤さんに聞くと思うんですが、ニフクラ様より、デブオプスが3月24日に、まあ、昨日ですね、リリースされたと、ご紹介して先ほどいただいたんですけども、こちらのサービスにはボット機能も含まれていますかっていうご質問なんですが、はい、どうでしょう。ですね、GitLab と Slack で異臭連携するようなボットの機能っていうのは、もともと GitLab のインカミングウェブフックの機能であるんですけども、GitLab から間違えた、Slack から GitLab に連携するみたいなボットっていう機能っていうのは、これやっぱり作らないとないんですね。で、残念ながらリリースした時点ではまだないんですけども、今後ですね、こういったノウハウの部分も、我々のサービスとしてどんどん出していければなって思ってますので、ぜひですね、ベータサービス申し込んで使っていただいて、この部分もっと公開してほしいとかですね、こういったところ困ったので教えてほしいっていう意見をいただければ、面接してもそれに応える形でどんどんサービスに反映していきたいなと思っています。はい、ありがとうございます。それでは、はい、以上をもちまして Q&A セッション終了させていただければと思います。いろいろ、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。それでですね、本ウェビナーの方、皆様いかがでございましたでしょうか。本日、チームコラボレーションについて、ご紹介をさせていただいたわけですけども、はい、来月ですね、ウェビナーの方、アプリケーションのシフトレフトの実践についてということをご用意させていただいております。来月のウェアもご参加お待ち申し上げます。また先ほどご紹介させていただきましたが、このセッションに関しまして、レコーディングをさせていただいておりまして、後日 YouTube に、アップロードさせていただきます。ですので、まあ、その中で新たに見つかったご質問ですとかご意見ですとかございましたら、当然 Q&A 機能およびチャット機能ございませんので、表示させていただいている jp_sales あと gitlab.com の方へ、お寄せいただけますと幸いでございます。あとですね、明日になると思うんですが、アンケートの送信というものを、予定させていただいております。その際に、動画のリンクもご提供させていただきますけれども、大変お手数をかけますが、こちらアンケートのご協力、ご回答をご協力いただけますと幸いでございます。それではですね、これをもちまして、GitLab DevOps シリーズ第2回チームコラボレーションを終了させていただきます。ご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。